上手です。お願いします。本気で。おい。ほんまや。いきますよ。いやいや、なんて俺やらせみたいな。じゃあ私ほんま同じ力です。でも本当なんだよねこれ。そうなんですよ。ぜひきついパドルがあるで。はい。でもさっきより。ああ。全然違う。ね、俺やっててわかる。全然違う。素晴らしい。いや